リンクイコールファイル、バンデスアーカイブビルト18319851015045、ロストーク、MS22 アルコーナー22、ムジカペレ .jpg、別れの歌は、ドイツ民用で、そのドイツ語歌詞の一行目から、ムシュデンとも呼ばれている。日本でも、明治時代以来よく歌われてきている歌で、日本語ではなどの歌詞翻訳が行われている。もともとは、ドイツ南西部にある、 シュバーベン地方のシュバーベン語による民謡で、歌詞は、兵士が愛する女性を後にして出生して、また故郷へ戻ってくる時には結婚しようという内容である。別説に、ドイツの伝統に従った、職人修行に出るため故郷を離れる若者が、恋人へ別れを告げる内容とも言われる。現在歌われている、ドイツ語の歌は、ローレライなども作曲したフリードリヒ・ジルヒャーが、財布。 編曲して1827年に発表した本に載っている。彼の友人のハイン・リッヒ・バグナーが歌詞の2番、3番を1824年に付け足したとある。3番まである歌詞の1番は次の通り。19世紀後半にドイツ軍の軍歌としても取り入れられるようになり、今でも海軍は出港の際にこの曲を演奏する。20世紀になってマレーネ・ネディ・トリヒ。 ナナムスクウリなどが歌っている。アメリカ合衆国のエルビス・プレスリーもウッドンハートの題名で1960年に英語、ドイツ語混じりで歌っているのでも有名である。なお、日本語出だしがそののさゆり、なでしこで始まる似たような内容の故郷をリルル歌ももともとは最後の番というドイツ民謡であったと言われていて、日本語歌詞では さらば、ふるさとが繰り返される。ありがとうございます。